RCA のいいところ聞いてみたよ。じゃん。はい、サポート体制が整っているところです。業務をする際サポートはもちろんですが、何気ないフォローやサポートが整っている体制があるところです。じゃん。私が考えるコールセンターのいいところはシフト制でプライベートとのバランスが取りやすいところです。どうしても土日休みとか休みが決まってしまっているとプライベートの休みでどうしても休み欲しいっていう時になかなか有給が出たりとか休み取りづらかったりっていうのがあると思うんですけど、弊社はシフト制で基本給も3日まで出せるので、何か予定があるっていう時は休みやすかったりとか仕事とのバランスが取りやすくてよかったなって思ってます。じゃん。RCA の制度でいいところは、定期的な面談があるところです。上司と定期的に面談をする機会があって、自分の業務の進捗だったりとか、あと今後のキャリアのことだったりとか、ちょっと上司と、近い距離でいろいろと相談できるところが私はいいなと思ってます。ここから応募できます。